時は進む。されども戦いの連鎖は終わることなく、なおも熾烈極まる忍界で二つの影が道を歩む。果たして彼らが目にするもの、そして導き出される新たな道とは。辞書蒼結の章。この世界は終わらせる。火の国は木の葉隠れの里。そこに里の長火影になることを夢見る少年渦巻鳴門の姿があった。かつて里を襲った美獣九尾の妖子をその身に宿すも、己に備わる強き意志を持って成長の道をひた走る。しかし忍界は混迷を迎えていた。暁を名乗る組織が九尾を含む9体の美獣を回収せんがため、忍界に対し宣戦を布告。大戦の炎が放たれた。ひとたび放たれし炎はとどまることなく燃え盛る。されど渦巻き鳴門はただまっすぐ新しき絆とともに先だけを見据え叫びたける。叫びは広がり、まるで呼応するようにあまたの仲間たちは大地を蹴った。ナルト、戦い続ける彼がために。この世界にもはや意味はない。ここで下道魔像だと。まさか奴め始めるつもりか。ここからは狂乱の時間だ。天地避ける方向は終わりを告げる合法となりて、忍界をかけた戦いはまさに最終局面を迎えんとしていた。ここより極限を超えた死闘が始まる。世界にはもはや希望も未来も名のある英雄もいらないのだよ。現実は終わり、あるのはただ無限に続くたった一つの終わりなき夢。俺には父ちゃんがいた、母ちゃんがいた、エロ仙人がいた。ガキは英雄に憧れるもんだ。だから俺は迷わねえで突っ走れる。俺はどの先代も超える火影になる。それが俺の夢だ、バカ野郎。絶対その目をひっぺがしてやる。そんであのでかいのをぶっ潰す。それで終わりだ。そううまくいくかな。へえ、苦しそうな顔してんな。どういう意味だ。今日も怪声の青春ヒルドラ。悔しかったら面取って余裕顔かましてみろってばよ、バーカ。やはり強いな。カカシ、どうする。ずっと引っかかっていることがある。
っかかっていたこと？まだ家庭の息は出ないが、奴の術と俺のカムイは同じものかもしれない。なんだと？もし家庭の通り二つが同じ術なら、カムイ！それを作り出す目も同じだとすれば、大輝！術で生じる時空間も同じということ。それを利用すれば。待っていよ。すぐに無限の夢へ連れて行ってやる。俺たちは眠気な。まだまだこのまま一気に畳みかけてやる。行くぜ。よし、カムイ！もらったってばよ。なんだ影分身か。限界のようだなカカシ。まだだ。美獣の間。少し遅い。無駄なことを。もう逃げらんねえぞ。そうか。さっきの影分身は俺の攻撃じゃなく、奴のカムイで消したのか。カカシめ、俺との空間がつながっていることに気づいて。てめえは誰だ！お前は。